はいどうも、プレスの T です。今日はですね、大阪メトロポリタン大学っていうところでお話していこうと思います。皆さんですね、大阪メトロポリタン大学とかって聞いたことありますか？まあね、ちょっと冗談みたいな話で、今日ちょうどね4月1日なんでエイプリルフールかよって思う人もいるかもしれないんですけども、これガチなんですよ。これどういうことかっていうとですね、そもそもですね、大阪大学っていう名前聞いたことありますよね。これは国立の大阪大学を指している場合が多いんですけれども、この大阪大学、海外で何と呼ばれているかっていうと、まあ、基本的には大阪ユニバーシティなんだけれども、ユニバーシティオブ大阪っていうのでも通用するんですね。で、この名称っていうのを新しくできる大阪公立大学っていうのが設定しようとしたんですよ。で、大阪大学阪大ですよね、国立の方の。これとちょっと揉めていて、いやどっちが正式名称として使うんだみたいな、いやそれややこしいからやめてくれみたいなことでごちゃごちゃ言ってたんですけれども、そういった問題を解決するために、大阪公立大学の英語名称を大阪メトロポリタンユニバーシティにしましょうっていうような話があるんですね。で、まあこれちょっと大阪の方では話題になっているので、今日はそのことについてお話していこうと思います。で、早速見ていくことにしましょう。はい、というところで今大阪公立大学のホームページ見てるんですけれども、ここに書いてあるようにですね、仮称なんですね。まだ完璧に決まったわけじゃないので、これから話す話っていうのは全部嘘になる可能性もあるので、そこは注意して聞いてくださいね。2020年、大都市大阪を牽引してきた2大学が融合し、新たな公立大学が誕生しますよと。これどういうことかっていうと、大阪にはですね、現在大阪市立大学っていうものと大阪府立大学っていうものがあるわけですね。ただこれさ、いちいち分けてる意味あるの？みたいな話があって、やっぱり二重行政になってるじゃねえかっていう話があって、昔からこれを統合しようっていう話があったわけですよ。それがいよいよ2022年に達成されますよと、そういう話です。じゃあ新大学についてっていうところで見ていきましょうかね。新大学について、ここ書いてありますね。先ほど言ったように2022年4月、大阪市立大学と大阪府立大学を母体に新たな公立学校が誕生しますよと。まあ、なので一応新しくできますっていうような話をしてるわけなんですけれども、これ完璧に新しい大学ではないんですよ。だから先輩とかがいないとかそういう話ではないんですね。規模感としては幅広い学問領域を要する学生数約1万6000ですから、まあ、結構でかいですよね。大阪から日本の世界の成長を牽引する大学になれるように頑張っていきますと。まあいろいろとね、いいこと書いてあるわけですけれども、まあ目標としてはやっぱりね、このグローバルに活躍できる高度人材の育成っていうのを掲げてるわけですよ。で、どんなことやっていくんだみたいな話なんですけれども、この初年度の学びってやつを見てみましょうか。はい、初年度の学びと。大阪公立大学では、大阪一大、大阪府大がこれまで培ってきた少人数で質の高い教育を継承すると。で、さらに研究を通じた学びによって専門的な知識技能を習得、卒業後も生涯学び続ける力を育成していきますよと、そういう話ですね。まあ、具体的に何するんだって話なんですけれども、下の方を見てみるとですね、まあ、なんかよくわからん絵があるわけですけれども、ピックアップされているのがこの新年次ゼミナールってやつですね。まあ、ざっくり言うとですね、やっぱり大学の研究っていうのはゼミっていうところの単位でやってるわけですけれども、だいたい4年生とかになってからそのゼミで研究するようになるわけですね。でもそうではなくて、1年生の前期の頃からそういったゼミのようなすごく規模の小さいようなクラス編成で勉強していきますよと。で、これによってですね、レポート作成とかグループ討論っていうのをやって、自分で調べ、他人の意見も取り入れて考えをまとめて発表するという自発的で能動的に学んでいく姿勢とスキルをスタート段階で身につけることができるんだと。まあこれが一番大きいところなのかなっていうふうには思いますね。じゃあ次に学部と学域っていうのを見てみましょうか。じゃあ上から順番に、現代システム科学、文学、法学、経済学、商学、理学、工学、農学、獣医学、医学、看護、生活科学と。全部でこんだけの学部があるわけですね。で、さらにそれに対応して大学院っていうのも設置されていますよと。まあね、細かいところは見ていきませんけど、まあこんな感じでありますよと。そういうお話ですね。で、結構皆さん気になる人も多いと思うんですけれども、キャンパス自体どこにあるんだって話なんですけれども、キャンパス紹介としてこんなページがあるんですね。これ見てもらったらわかると思うんですけれども、結構なキャンパスがあるわけですよ。というのもですね、先ほど言ったように大阪府立大学と大阪市立大学が合体してできるわけで、もともとあったキャンパスっていうのを消滅させるわけはないんですね。で、そういったものを再利用しつつ、この森の宮キャンパスっていうのを新しく作っていきますよと、そういう話があるわけですね。
森の宮っていうとですね、まあ、大阪城、まあ、むしろ大阪城ホールって言った方が分かりやすいかもしれないですけれども、その近くになるんですね。なので結構立地としてはいいのはいいです。ただ実際問題ですね、ここ書いてあるんですけれども、全学の基幹教育や一部学部学科のメインキャンパスとして開設予定だというような話で、まあ、一応ね2025年からっていうように考えているんですけれども、まあ、言うてね一瞬でもうそこからもう、はい、完成してから全部ここでやりますとかそうはならないと思うんですよ。だから全学の基幹教育ですから、1年生の時はこの森の宮キャンパスで、そこから先は各地のキャンパスに移動みたいなこともザラにあるとは思います。まあ、これはですね、国立の大阪大学の方でもあるような話で、意外とね2年生から別キャンパスっていうのはあったりするんですよ。でその時に注意しなきゃいけないのがこの地図なんですけども、この臨空キャンパスとかになるとですね、めちゃめちゃ遠いですよ。この中本キャンパスであったとしても、おそらく引っ越しは必須のレベルだと思います。まあ、皆さんが通っている頃にはですね、まだこの森の宮キャンパスってのはどうなってるかわからないので、そんな気にする必要性はないですけれども、一つ頭に入れておくといいかもしれませんね。なんかね、大都会で勉強みたいな感じのイメージとはちょっとかけ離れてる可能性があるんで、そこのところは本当に注意しておいた方がいいとは思いますよ。はい、というところですごくざっくり見てきたわけなんですけれども、どうでしたか。まあ、ホームページ自体はかなりしょぼかったかなっていう印象はあるかもしれません。まあ、これは新設なんでしょうがないです。だけどやっぱりね、大阪府立大学と市立大学ですよ、これが合体した新しい大学ですから、それなりのレベルはあると思うんですよ。でしかもですね、こういった2つの大学の伝統っていうものを引き継ぎつつ名前が変わるわけですから、やっぱ新しいことがね始まっていく機会にもなると思うんですよ。っていうところもあって、結構期待はできるんじゃないかと個人的には思ってます。まあ、なので、まあ、皆さんもね、いや志望校とか全然考えてねえなっていう人は一つね選択肢に入れてみるのもありなんじゃないでしょうか、というようなお話でした。じゃあ今日はこの辺で終わろうと思います。お疲れさんでした。さよなら。